桜島や。ここだったらうちのは入るかな。自然の溶岩。真ん中に見えるあの段々は何なんだろう。豪華な使い方。さまざまなトラブルにより1381キロだって。こっからこっから遠い。はい、おはようございます。今ですね、7時48分。室温 23.1 度、湿度 69% です。昨日はね、エアコンかけっぱなしで寝ております。なのでね、車の中はだいぶ快適です。ルーフエアコンね、かけっぱなしで寝ましたが、残量はね、83% です。今、消費が 2.7 アンペアぐらいですね。だいぶね、温度が落ち着いてるのかなと思います。はい、朝ですよ。何時起きてるの？起きてる。早いんで。何時が一番早起きたの？6時半にはもうあれで学校の時間。早い。古文起こしてると古文。はい、わかりました。ポジ。下にタルタルパークって書いてあるんだけど。今日あれだよ。パパが今トイレ行ったら桜島そこから見えてた。車の前から。あとは天気はどうだかね。キッチンとか近づけないと物が溢れてる。トイレが変わったチェックしてる。お外チェックに行ってる。見えないのに。朝食とっちゃいましょう。朝ごはん。昨日のミネストローネが残っているので、これは電子レンジで温めようかな。それこそ電子レンジ？いや、そうじゃなくて容器に移して。ガスでね、温めちゃうとね、冷蔵庫にしまえなくなっちゃうから。時間かかっちゃうね。そのためのお皿だよ。やっぱあれだね、今外の気温が上がってきたのかな。エアコンの出力が多分ちょっと強くなってる気がする。まだこれナイトモードなの？なんかまだナイトモードだよ。意外とナイトモードだけどいけそうだけど。でも 3.3 アンペアか。そうだっけな。何に今度食ったの？あ、もしや冷蔵庫か。冷蔵庫はだってガスにしたはずだよ。あ、そうならいいけど。冷蔵庫のね、電気にすると結構食うんだよね。ガスだ。さあ、電子レンジ使いますけどいいですか？はい。とりあえず3分ぐらい。お湯はガスで、トースターはこっちでやる？それとも両方こっちでやる？両方そっちでもいつでも使えますし。前はなんか椅子の下だったからしまいはしたけど、手軽かって言われたらそれもなかったね。9だった。なんかこびてる感じがする。やっぱりミネストローネにはね、セロリが重要だね。これ今日は晴れてんの？曇り？ではないかな。頭の方はやっぱ見えない。なんじゃあ休みでね。朝ごはんも食べたから。この車にでもさ、連泊で泊まって結構いるものいらないものっていうか分かったような気がするね。ちっちゃいポタ電はやっぱ必要だな。今回大きいの持っていくのも大変だな。適調整かい。みんなはどっち行きたいの？基本的にはロケットの山を。パパどっちね。どっちも好き
でもいいかな。どうしよっかな。じゃあ次は安住の散歩です。進め。昨日は雨だったけど今日は晴れてねまだちょっと曇りはあるけど。え、はいちゃんお散歩できて嬉しいね。昨日今日ね。安住鹿児島の千堀。昨日森。あ、でも割と綺麗に見えてる。うん。そう上の方はちょっとね曇っちゃってるけど。ね桜で。え、んちゃんここ登れる？わあ、いたたたたた。いいね、気持ちがいいね。いけるかしら。安住も砂浜降りてみる。海はこんな感じです。静かな朝ですね。戻りましょう。安住、もう疲れてるもう疲れたの。もういいな。もう散歩いいな。よし、じゃあ車に戻ります。よし、じゃあこっから20分なの？桜島目の前だからね。ね、でも今日天気いいからいいね。うん。とりあえずね、今日はこれから桜島ね、もう目の前に見えてますけど。ね、すごいね。桜島に行きたいと思います。ロケットの方はやっぱり時間過ぎちゃってパツパツでしょ。間に合わないんだよね、ちょっと。うん。なんでちょっとねロケットは諦めての逆にねのんびり桜島にしようかなと思ってます。で早めに向かうの？向こう終わったら。そうだね、まあ、早めにっつってもね3時間コースだからそんなに早くはなんないんだよ。まあじゃあ、まあ、ちょうどいいっちゃちょうどいいのか。そうそうそう。桜島や。あ、でもちょっと頭見えてるよ、ね、見えてきた。わあ、目の前は桜島、ヤシの木と桜島。なんかねこの雰囲気がだいぶ自然豊かな感じで、左に桜島で右もね結構モリモリしてるというか緑がたくさんあります。おお、だいぶ近いね。こうやって間近で見るとでかいよ。でかい。これが活火山だと思うとね。なんかさニュースとかでさ噴火の情報見るとさだいぶ遠いとこから見てるからさ、なんかその大きさ感が分かんないけどさ、この間近で見てさこれが噴火したと思うとそれはすごいよね。稲光が出るでしょ。噴火する時ってさ、音するでしょきっと。するでしょ。ゴーって感じる音なのかな。ね、聞いたことない。おー、綺麗だ。なんか漁業も結構この辺は盛んなのかな。すごいな、でかいな。ねえ、でかいね。こんなにさ近くで見れることないよ。もう桜島口って書いてあるところからなんじゃない？ね。ね。これを左に曲がったらイン桜島です。じゃあここからですね。曲がりまして、噴火活動による噴石スリップ注意って書いてある。階だね。すごいね。桜島まで13キロ。おお、溶岩道路だって。なんかこの辺すごい。すごいね。あ、これがみんな溶岩だ。うん、あ、すごいね。ふーちゃんこれ溶岩だよ。なんか岩すご。あれリアルマイクラやで。うわー、すげえな。すげえ。こっち来ないと見れないわ、こういう景色。何これ。うわ、すご。これが溶岩なんだ。マジか。すごいね。こんなにたくさんあるんだ。なんかこの溶岩展望所今向かってるけど、そこじゃないと見れないのかなと思ったら全然普通にあるんだ。こっち側もねこんな感じで溶岩が海の方までちょっと続いてるよみたいな。これが今多分火山活動が活発に動いてますよみたいなあれだったら多分もう入り口らへんから入山禁止になってるのかな。かもね。制限かかってんのかな。
いやー、あれがすごいね。桜島すごっ。これだね。うわ、目の前。じゃあこれからね、溶岩展望所に行ってきます。ちょっと上まで上がれるみたいな。石がボンって飛んでくるから。すごいね。桜島爆発時には噴石の恐れがありますと書いてある。すごいね。めっほら、ちゃ岩々してる。こんなさ、見ないよね。溶岩だ。ね。自然の溶岩だ。すごいね。溶岩ロード。わお、すごいね。左。おお。どうだい？桜島。いいね。じゃあ多分あれは緊急時用のヘルメットってことですか。すごいね。あっちでちょっと行けんだね。あっちまで続いてるらしい。まあでもあんま見えるもん変わらんよ。もう一個上行ってみる？あるの？もう一個上あるらしい。もう一個上行ってみようかじゃあ。うん。せっかくなら。いやすごいね。圧巻の景色。今日来れてよかったね。日本なんだけど日本じゃないみたい。海外行ったことないけど。乗ってでもよかったね。天気昨日より全然良くて。とこの先の湯の平展望所になんか行けるっぽいから行ってみようっていう話なんだけど、駐車場がどうかわからないからとりあえず行ってみる。そうなんか大型は1台っぽいんだけど、この1台がほらなんかああいう観光バスが来たら観光バス優先になっちゃうんじゃない？だからなるべく普通車のところにはで普通車の駐車場も前後は結構広い駐車場だったから行けなくはなさそうだ。意外とねこの車ね 6.6 っていうのがね後ろがオーバーバンクが長いだけだから後ろさえ収まっちゃえば入るよ、ね、意外と5メーターの駐車場でも後ろに隙間があるところだったら入れちゃうんだよね。ただそんなに今のところここで行って止められなかったっていうのはまだないからすごいね。でもちょっとなんか圧巻の景色だけど、おー海綺麗だね。なんかやっとこういうこういう旅っていうのができてる気がする、最終日ね。12キロ先なんだ。そういやまっすぐはそんな変わらないんだけどちょっと登るっぽい。あ、そういうこと。じゃあこのすごいね。海沿いを見ながらの素敵。道の駅桜島だって。ほら8キロ先結構先だ。ちょっと寄ってみる？まあ行けたら一回だから展望所行ってみてよね。もうちょっとしたら曲がって上に登る感じ？そう6キロぐらい登るかな。あそこか。看板が出てるところか。そうね、看板が出てるとこだね。似てる？沖縄みたい。本当だ。やっぱこっち側の文化なのかな。沖縄の文化、沖縄っていうかもう南の文化の家なんだね多分、桜島っていうかこういう時にしかこういうとこ行けないからね。なんか望んでた旅だよ今は、ようやくやっぱなんか自然が好きだね。こういうさこういう場所に行けたいんです。そう普段見れない景色を見てウォーみたいなのがいいんだよ。でちなみにねこの桜島について、ちょっと調べてみたんですけど、いわゆるね今見えているこのでかいやつ大きい山みたいのが北岳、中岳、南岳ってことで3つからね連なってるみたいです。で主にこの南岳っていうのがねいわゆる火山が活動的な岳がこの南岳ということで、ここが全部桜島で総称なんだろうね、なんかでもさここだけの景色で言ったら北海道みたいだよね。ねえ本当確かに北海道もこういう景色だよね。なんか北海道と沖縄を足した感じだよね。九州の面白いところはこういうところなんだよね。
あとね残り 1.5 キロをこうやってくねくねした道を進んでいきます。勾配はきついし、これ多分さ微妙に火山灰だよね。そうなのかな。なんかちょっと灰色っぽいもん。ある？なんかそんな感じする。でも意外とねこの勾配がきつい坂でもデュカトはね登っていきます。目的地付近です。この辺か。あ、行けるね、行けるね。手前側だった。あ、ここでいいじゃん。あ、いいね一番手前に止めておこう。うん。このね端っこに止めておきます。ちょっと大きいんでね。お尻だけ気をつけて。とりあえずね車は無事に端っこに止めれました。こんな。うん。この辺ね縦に長い車はまあいけるかなって。あんな感じ。あんずが覗いてる。そう、奥で見るとあんな感じです。まあ普通車は全然ねこっちもあるからいけるかなって。キャブコンは全然どこでもいけると思います。これね湯の平展望場。ジオパークらしい。桜島のジオパーク。圧巻やね。近いね。うん、さっきよりがまた近いよ。すごいね、ここは匂いが南岳から火山口から3キロとすごいね。さっきより全然近いね。今のバイクの匂いだったのかここの匂いだったのかちょっとわかんない。いやここじゃないかな。なんかやっぱ匂いちょっとあれだよね。うん、違くない？暑いね。すごいね。ここだと近いね。目の前。上登ってみる？すごいね虫。この真ん中に見える段々は何なんだろうね。せき止めてんじゃない？そういうこと？すっごいな虫。うん。カメラの周りにね、ものすごいね細かい虫がいっぱい飛んでる。まあでもね、こっちの方が確かに全然近いわ。うん、目の前だね。ああ、こっち側も風がね吹くとね結構涼しい。なんかすごいね、雲行きが怪しくなってきたね上が。ね。でもすごいあっち側の景色はすごいよ。そうこっち側もね景色いいよ。虫がやばい。虫がすごい虫の数。風が吹くと気持ちいい。風が来ると虫来ないかも。うん。こんな感じで。いちごでってすごい綺麗じゃん。ね。あの辺が低いんだね結構。あの辺さっきいたんかな。そういうわけじゃない。どう来たんだろうね。いやでも広いねこうやって見ると。広い。こっちは大正大噴火。あ、すごい。噴火前。この辺がなかった。噴火前がこれで噴火後がこれでしょ。で90年だから今見えてる奥の建物があるところがなかったの。この辺か。いやあそこは微妙にあったっぽいよ。あったのかな。うん、こっちでしょ。こっちこの辺がなかったっぽい。最後の動画にこの度最終日にして顔パネです。いくよー。はい、チーズ。オッケー。ね、火山灰っぽいな、こういうの。ね、この辺さ、すごい細かいよね。絶対火山灰だ。車が走るとね、結構灰が舞いますね。だって余ると絶対変かもよ。うん、流さないとね、一回。ちなみに駐車場はね、こんな感じです。奥の方にポツンと止めております。そうそう、ここだったらうちのは入るかな。ちょっと木が出てるからそこだけ。そう。端っこに止めればまあまあみんなね使えるしいいかなということでここ止めております。うん、明けだからね少し空いてたけど、にしても虫がすごいわ。よし、車戻ります。はい、ということでね今回のね、旅ね鹿児島編もね今日が最後で、この桜島が最後になります。なんだかんだねいろんなところ行けたかなとは思うんですけど、まあにしてもやっぱ遠かったね鹿児島は。遠かった。遠くて昨日はね佐多岬風がすごかったけど、まあでも目的地がねちゃんと行けたからそれはそれでよかったしね。桜島もねちゃんと見れたからこれはこれでね、まあ嬉しい誤算というか当初の予定外ではあったけど、でも行きたいとこリストには実は入ってはいたんで、だから時間的に無理かなと思って諦めてました。だからね今回ねすごい鹿児島旅良かったんじゃないかな。まああとはね、戻りの方向にね進んでいくだけなんですけど、まあせっかくねここまで来たから
この後ね道の駅桜島に行って、お昼ご飯も食べれたらそこで食べて、そこから3時間ぐらいかけてまた宮崎のね RV パークまで行ってみたいと思います。はい。どうだろう、車多いかな。結構車いるんじゃない？人気だね。向こう側も駐車場っぽいけど、こっちでも止めていいんじゃん。これ大型っぽい。よし、とりあえずねなんとか入りました。ちょっと頭出ちゃったけど、一応ね向こう側が大型らしいです。2台大型だった、調べたら。なんだけどバス停もあったりして、なんか大型なのかバス停なのかちょっと分かんなかったんで止めなかったです。これでしょ。そうバス停確かに右だからね。そうそう、ここが大型っぽいです。ただまあうちはまあ入るからいっか。よし、とりあえず道の駅割と混んでるね。人気だね。割と混んでる。空いてんのかな。そう、マンゴー食ってないの。昨日マンゴー買ったのにさ食べて。あ、そうだね、バスがこっち側だね。お昼どうする？簡単だね。これ買ってきたから、そうね、これお昼も食べて。これお昼食べるのと、あと電子レンジで米を温めつつ、なんなら餃子もレンジでいけるし、買ってみたんだよ。シューマイもどっちがいい？どっちにしようか。シューマイを温め、足りなかったらこれも食べればいいんじゃん。あともう今日食べちゃう？これそうだね、解凍しないと。これ解凍しよう。ミネストローネもあるはあるんだけど、別に夜でもいいね。あと納豆もまだ1個あるよ。意外と食べるものあると。なので卵に海苔かけたらあれも食べれるし。でっかいご飯どれぐらい食べんの？うーちゃんいつもぐらい？ちょっと待って、一回全部これ出しちゃう。これこれね、多分これ1個分でいいよ。じゃあ古いのがあるんじゃない？そうなの。ふいちゃんこれ半分ぐらいでいい。それでも1個食べれる。1個食べれる。カップラーメンとかもある。ふいちゃん結局なんかあれですよ、あんま美味しくないとか言いながらさ、結局食べてるみたいな。でもちょっとあれだよね、あんまり甘くないですよね。アイスどれ食べる？パパこれ。ういちゃんはお米どれぐらい食べる？これだけ食べる？じゃあママこれ半分こして食べる。車は涼しい。快適。今日はねかろうじて充電が入ってるのと、あとは一応ねブルーティーのねチャージャー2はね、充電できてるんで、ポタ電はね生きてるんでなんとかなるかな。一応ねインバーターがね3000のインバーターつけてるから、エアコンと電子レンジ両稼働は大丈夫です。じゃあしちゃいますよ。500ワットで3分。はい、温めます。感じ。30。おやつ食べる。おいて。グッ。あり。グッ。せ。グッ。はい。グッ。ぐる。グー。よし。グー。開けてみよう。これ持って。もうこれかけちゃうね。さ、納豆先にしてみたんだけどさ、無理だよ。無理。納豆。あいちゃんいらない。いらない。絶対美味しそうじゃない？シューマイ美味しい。ちょっとピリ辛。2時間52分です。178キロ。RV パークまでね。長い。でもここまで帰ればねちょっとは戻るかなっていう。全然近くはないんだけどね。そう。長え。さあ頑張ろう。まだでも178キロだからね。帰る時これプラス1000何キロだからね。こっから家とかマジ何キロあんの？実家見てみよう。1381キロだって。こっからこっから。遠い。なんか帰る頃に1万キロぐらいいっちゃうんじゃないの？この間まで2000キロだ、買って2000キロだって言ってたのに。じゃあとりあえずね道の駅桜島で、お土産は買えたんで、よしとして、でこれからですね、旅の終盤ということで水のリセット、それからダンプのリセットなどなど含めてね、RV パークにね、行きたいと思います。でただ距離がね178キロとかなりあるんで、ゆっくりね安全運転で向かいたいと思います。もう今日ね予定はもうそれだけなので、はい。気長に向かっていきます。はい。なんかもう天気が怪しい。来年やった。
この辺が霧島らしい。霧島です。まあ、横は海。ちょっともうあれだね、さっき桜島がもう隠れちゃった。ね、いいタイミングだった。あとね、ほんと時間があればね、霧島神宮に行ってた。ちょっと時間ないからね。はい、今ね高速乗ってやっとですね、宮崎県に戻ってまいりました。でこっからまあ多分来た道なのかな、ちょっとまだ分かんないんだけど、まあ、清武って見た記憶は宮崎も少し北上していきます。で RV パーク鈴っていうところにね今日向かっていきたいと思います。はい、今ですね高速降りまして、下道走っております。で残りがね3キロということで、もうすぐね到着します。まあだいたい時間通りかな。今16時27分。まあだいたい16時半だからまあまあそうだね、予想通り。なんかすごいね。なんかすごいね。おなんかあの辺すごいね。ここは何はあれだ、日向なんちゃらだ。日向滝ってわかんないけど日向なん順番合ってない可能性ある。そうなんかね区画ね赤いマークが出てたからね、赤い道が出てたから多分細いんだよね。これか、この前の道だ。かな、まあこの幅は全然平気。まだその写真。ここからオレンジ。オレンジと黄色マーク。あ、そう、黄色マーク。まあ幅的にはまだ平気かな。こっから赤道です。レッドライン。確かにここからちょっと通り過ぎ。わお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 。すれ違うのは怖いかも。怖い。すれ違えなくはないだろうけど。このね左側にねいい感じでねまた木々が出てきてるからあんま寄れないんだよね。このね幅は問題ないが高さがやっぱりね木々に当たる。ね。でなんかねここの坂も厳しいって言ってたけど、まあ、ここは別にいいかな。なんかね長い車 7.5 メーター以上あるとなんかここがすったりするらしい。気をつけないと。足入れないと厳しい。そうちゃんと9時まではライトアップしてるらしいよ。パンパンすぎて。靴とかね。これが給水セットあ、その奥のあれじゃん。でこれが排水。まあセットいらんか。これだけでいいか。はい。ダンプもやらなきゃ。これはねここにくるくるくるってね。OK。ここねまあ半分ぐらいしか噛まないんだけど、これかっちり OK なんで、あと流す先で流す先がねここになります。今日はこのホースの長さで全然届きますね。よし、じゃあやっていこう。ちなみにうちはねもうね中から入れてます。こっちの方はねなんかいろんな人に聞いてるとやっぱ早いって言うんだよね。うちもなんかね何回かやっていくうちにねこっちの方が早いかもと思って、外しかできない時は外でやるんですけど、自分のねマイホース持ってきてるんで、マイホースが使える時はもう中からやろうかなと思ってます。我が家は今さまざまなトラブルにより RV パークに着いてからはもうお風呂入ったんだよね。ママたちはお風呂に入り、パパは今お風呂に入っております。で時刻はもう8時48分です。ご飯は食べておりませんので今からご飯の準備したいと思います。ほんと大変だった。なんかね外部充電ができなくて、で待ってる時間がもったいないのでミネストローネの残りがあるからそれを温めて、今日はカレーピラフも食べつつよいしょ。温めとチキンは逆にこれが温めちゃう。ちなみにチキンはこれを焼いていきます。全部はちょっとあるかな。量が多い気がする。こんなもんか。
全部リセットできた。僕らさっぱり。すごい施設は綺麗よね。外部充電器がやっぱ食いすぎだとは思う。まあそうなんか多分相性が良くなかったんじゃない。線のその。いや多分普通の人は問題ないんだけど、そうそうそう。このね充電器はやっぱ特殊なんだけど、やっぱでかいもん。カレーピラフはこっちで温めようかな。はいはい。これに昨日買ったヒューガナッツ胡椒、柚子なかったから。君の味するやん。そう、これ全部入れてない。ちょっと量多かったから。そう。ちょっとね電子レンジね怖いんで、冷蔵庫をガスにして、ルーフエアコンを止めると。少しでもちょっと容量を抑えて。ですね。足りない？いいんじゃない？本当？結構量ある。割とある。でしょ？うまい。3人で食べるでしょ。まああれだったらで 1.5 合もない。冷蔵庫入れとけよ。ケトルの下を？あ、そうか。ここで？ゴミを。でも今日そんなにご飯に力入れてないし、洗い物はもう今日はあっちでやります。さっきもなんかちょっとお湯出るって言ってたち。お湯出るって。お湯出るようにしたんですよって言ってた。割と細かいところまでやってる、ここ本当に。ね、なんか本当トイレも綺麗だし。そうでドッグランもあるし、なんか焚き火サイトみたいなのあってるね。ね。あれ何なんだろう。あそこ聞かなかったな、そういや。焚き火は所定の位置でって書いてあったから、あそこでやるのかな。ね、そうじゃない。ダンプもできるしさ。意外とねフル装備だよ。すごい良かったよ。ただ台数がね4台しか入れないから、まあ早物勝ちだよね。これね、なんかゆうすけさんがね別れ際にくれたジンジャーエール。パパね結構ジンジャーエール大好きなんで、もうそのまま飲んじゃおうと。よいしょ。さっぱりしてんじゃない？よし、いただきます。急ピッチでご飯を取り繕いました。はい、今日の地鶏に使う薬味はこちら、柚子胡椒ではございません。ヒューガナッツ胡椒です。この辺そうなんじゃない？シューつけて食べようかな。ここに添えとこうか。ちなみにご飯はこれ宮崎の地鶏、炭火地鶏を買ってきました。匂いがまたちょっと違う。量が多かったから半分ぐらい。3分の2は焼いた。でこっちが昨日のミネストローネとどんな味？冷食のカレーピラフ。ピリ辛っとしてね。さあじゃあいただきましょうか。まあいただきますね。もう乾杯は省略。はい、じゃあもういただきまはい、いす。ただきます。乾杯はもうおのおので。最終日だよ今日。最終日からの目標だったね。ねえ、てか九州旅が大変だったな。なんかもう車も人もだし、とりあえず大変でドタバタだったな。楽しかったですか？楽しかったけれど、楽しかったを上回ってた。なんかいろんなものが楽しかった分大変だった。あらやだ。あ、皆さんここにカレーピラフをおのおの入れていただいて、自分で入れるから気持ちいい。はい、やってください。辛いよそれ。そうなの？あ、でもヒューガナッツ胡椒も美味しい。これヒューガナッツ胡椒ってなんだよ。喉にめっちゃくるよ。うまっ。あ、うちしか泊まってなかったりすれば。そうだよ。結構ゴールデンウィークはね混み合ってたらしい。そうだよね。九州でこれ食べたかったんだけどさ、九州は宮崎だっけ行けなかったというか。でも高千穂のところがあったけどね。ちょっと違うじゃんまた。でもあれも炭でしょ。なんかこう黒々した炭のやつを食べたかったの。あれはあれで美味しかったよ。九州その高千穂の。いろいろあった九州旅。また何年か後にこう振り返るんでしょうね。あの時は大変だ。あの時よくあれで行ったよねって言ってました。まあとりあえずねいろいろあったけど、まあでも鹿児島のね佐多岬行ったりとか、今日も桜島はすごい良かったし、旅自体良かったよね。旅自体良かった。ただその車のトラブルも今回多かったから、ちょっとそこに気を回さなきゃいけないっていうのがね、ちょっと辛かった。
けど旅自体はすごい良かった。九州は、またね行きたいなと。今度ちょっといい感じで行きたいね、整った体勢で、まあそんな感じで九州はね総じて良かったね。あと明日からね頑張って帰らないと。そう自走でね、フェリーは使わず自走で帰ります。まあアンズがまだ慣れてないからね。今回九州なんか廊下で寝るらしい。耳掃除廊下の使い方。耳掃除がボロいんじゃないとできないから。パパはハイスタイムです。甘いものも必要です。はい、ということでね、この九州旅鹿児島編というか九州在住、今日が最終日です。これいろいろありました。いろいろありましたね。もうご飯シーンから一気に寝るシーンです。もう疲れちゃっていや、そんな息に飛んでたっけ。飛んでた。もう何をしてたかっていうと、もう別に特に何もしてないよ。ご飯食べ終わって、今日はもう洗い物は中でしたら、ちょっと明日のことを考えたら、あんまりあれしたくないから、お外で洗い物行って、歯磨いて、ナウ。じゃダメだ、こうやってダメだ。はい、ということでね、一応ね今日までね、まずはね無事に安全に旅ができてねよかったなと思っております。で明日からね2日間かけてお家に帰ります。はい。その距離なんと約1300キロ以上でしない。なので、九州旅はねここまでになります。次回の動画はですね、超ロングランロードトリップになります。車内完結型。そうシャワーとかもねもう全てこの中で終わらせようと思ってますので、それはそれでねまたねちょっとね、こういうね輸入車特有のね遊び方もできるんじゃないかなと。輸入車というかシャワー付きのねキャンピングカーのねメリットなんじゃないかなと思っております。それをお伝えできたらなと思っているので、ぜひですね来週の動画も見てもらえると嬉しいです。よろしくお願いしよろしくまお願いします。はい、今日の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございます。次回の動画もよろしくお願いします。ではまた来週。バイバイ、おやすみ。バイバイ、おやすみ。アンジュもバイバイおやすみだよね。バイバイ、おやすみ。もう寝てるでしょ。かわいい。アンジュ顔ちっちゃいね。アンズ一番かわいいよ。みんな顔ちっちゃいけど。アンジュが特にだよね。じゃあおやすみなさい。バイバイ、おやすみ。チャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンもしたね。じゃあまたね、バイバイ。